皆さんこんにちは。良い子のみんな調子はどうよ。今回はこちらの新作短編ホラーゲーム、ケージフェイスをプレイさせていただきたいと思います。ケージフェイス？鬼頭ですか？一体どういった内容の作品なんだろう。ゲームの配信ページにはこのような説明が載っておりました。まだ寝てはいけない。新しい手がかりを見つけた。パズルのもう一つのピースだ。これまでの謎への最大の鍵だ。ここ数ヶ月、君はあらゆる情報がゆっくりと机に届くのを待っていた。今晩、VHS テープが出てきた。朝まで待てない。これは今すぐに見なければならない。結局のところ、見つけたものを報告するのはあなたの責任です。ふむ、説明とあたりの雰囲気から察するに主人公は刑事さんか何かで、タイトルの刑事フェイス、に関する調査をしているようね。ほんで調査の手がかりになりそうなテープが見つかったからそれを見てみようって話ですな。テーブルの上に出てるのが調査に関する資料ですかね。それじゃあ早速チェックしてみようか。うん、刑事フェイスが何なのか気になりますし。ふむ、地下鉄のトンネルで二人の遺体が発見された、か。例の刑事フェイスってやつの仕業なのでしょうか。おそらくね。他のも見て情報を集めましょ。これは日記かな？めっちゃ書いてあるやん。この写真は？ち、みたいなのがついていてよく見えないや。うっすらとカゴみたいなのが見えるけど。もっと鮮明な画像が欲しいところ。こっちは被害者に関する情報ですかね。体を中心に複数の刺し傷がありますな。恐ろしい。犯人は一体何が目的でこんなことを。これは、メモですかね。ごめんもう待てないとか書いてあるけど。すべてを撮影したとも書いてあった。うわぁ？何こいつ？これが刑事フェイス？どう見てもニコラス刑事の顔ではないけど。その刑事ではないでしょ。君の悪い見た目してんなしかし。これが冒頭の説明にもあった刑事フェイスに関するテープですかね。見てみるとしよう。始まった。おお、画面の中の映像を動かせるぞ。これってつまり我々がこのテープの撮影者になって記録を追体験するんですか？そういうことみたいだね。こういう形で追体験させられるのはちょっと斬新かも。I can't believe he talked me into doing this. レールみたいなのが引かれているけどここはどういった場所なんだろうね。古い坑道かな？坑道か。なんだか妙なリアルさがあって不気味ですな。お、何か落ちてますよ。グロースゲック？そういえばメモにもグロースゲックがなんちゃらって書かれてましたね。道しるべ的な感じで置いてあるのかな。道が二手に分かれてますね。左に行ってみるか。またグロースゲックが。なんだろこの箱、棺？棺ではないでしょ。お、八つ橋だ、回収できるのかな。鶴橋では？あれ？これ以上先には進めなさそうだぞ。ってことはもう一つのルートの方が正解だったのね。無駄足運ばせやがって、誰だよ左のルート行くとか言ったの。お前じゃい。もう仕方ないな。しかし撮影者はなぜこの古い坑道に来たのでしょうか。刑事フェイスの目撃情報があったとか？ほほう。何にせよ撮影者が来る以前にここに誰かいたのは間違いないな。グロースゲックって大体使用を開始してから12時間くらいは発行しているのよね。だとしたらグロースゲックの持ち主はまだこの辺にいるかもね。お、またグロースゲックが落ちてる。あれれ、この先道が塞がれてて進めなくなってるよ。Who would leave their backpack behind in here? グロースゲックを置いた人の持ち物かな？待って、瓦礫の向こうで何か動いてないですか？本当だ、何かの影が動いているわね。刑事フェイス？どうだろ？ここからじゃ暗くてよく見えないや。先に進むのが怖くなってきました。刑事フェイス、本当に存在するのかな？ということであれから長いこと道なりに進んでいるわけなんですけども。この道一体どこまで続いてるんだろう。久々のグロースゲック来た。やっと進展がありましたね。ふむ、この先は行き止まりのようだ。となると進むべきはこの道ですね。むむ、奥に何かあるぞ。Wait, is that? いやー、死体だー。ち、地下鉄で殺害された人と同じく体に複数の刺し傷がある。ってことはこれをやったのは。うむ、間違いなく刑事フェイスの犯行だろうね。それじゃあ早くここから逃げなきゃ。奴がまだ近くにいるかも。主人公も同じこと言ってるわ。それじゃあさっさとここから出ましょ。ここめっちゃ入り組んでるから迷わずに出口まで戻れるといいけど。グロースゲックの置いてある道を戻れば間違いないと思います。もう、主人公もっと早く走れないのかよ。早くここから出たいのに。
まあここ真っ暗ですし、急ぎすぎて転びでもしたら大変ですからね。確かにこんなところで足を痛めでもしたら一巻の終わりだね。今の音は何ですか？うちのおじいちゃんが放尿している時の音にそっくりだったわ。それじゃあ今のは放尿音なんですか？ってなんでおじいちゃんの放尿音知ってんの？キモ。It's hard to breathe. 主人公が急に息苦しいとか言い出したぞ。どういうことなんです？空気が薄くなってきたの？酸欠？これだから最近のもやしっこは。って何かしたー。で、出たー、刑事フェイスだー。逃げてー、急いで逃げてー。来るなー、こっちに来るなー。そっちに逃げたら行き止まりだよ、レイムー。そんなこと言われてもあいつ出口側の通路から迫ってきてるんだもん。こっちに逃げるしかないやん。また変な音が。このじいさんの放尿音みたいなのって刑事フェイスが発してたんか。そんなことよりこの先どうすんのよ。このままじゃ確実に追い詰められちゃうよ。こういう時って普通新たな逃げ道が出現してたりするもんだけど。来てるよー、めっちゃ来てるよー。結構移動速度速いのね、あなた。結局逃げ道ないじゃないのよー。そう、袋小路きみまろだー。そんなー、足見たくないよー。刑事フェイス、貴様は一体何が目的なんだ。PS5 の予約券譲るから見逃してくれよー。いやー、来ないでー。Hey, you're calling right on time, just as I finish watching the tape.エンディング B? 殺害エンドってことか。うまいこと刑事フェイスから逃げることができれば別のエンドになるのかな。なのかな。よし、それなら生還目指してリトライしてみるか。It might even have a name. ってことで刑事フェイスと遭遇する直前のシーンまでやってきたわけなんですけども。確か出口がある側の通路から迫ってくるのよね。ここから脱出するには何とかして奴をかわし出口のある通路に入らないといけないね。来たよー。よし、一挙やってみるか。やるって何を？ここに置かれたボックスを利用して出口側の通路に入るのよ。なるほど、ここをぐるっと回れば正面から刑事フェイスに襲われずに進めるのね。おっしゃー、うまくいったぞー。わー、すごい音。刑事フェイス先輩ご立腹のようですね。あとは追いつかれないように出口まで一直線に走り続ければいいのかな。そうだね、難所は突破できたからあとは出口を目指すのみ。意外とちょろかったわね、刑事フェイスさん。他のホラゲーの化け物と比べると大したことないかもね。初めて遭遇した時はおしっこちびるくらい怖かったけどね。いやーしかし広いなー、この行動。出口まではあと半分といったところかしら。嘘でしょー。なんでや、あんた後ろから追ってきてたやんけ。どうやって先回りしたんだよ。刑事フェイスだけが知る秘密の抜け道があるのかも。まあいい、ここにあるトロッコでまた巻いてやるさ。来てます来てます来てます。もうちょい引きつけてから。よし今だ。これでまた背後から追われる形になったわね。オーケー、これで出口に向かえるようになった。またさっきみたいに先回りしてこないといいけど。脱出するまで油断はできないね。うん。お、明るくなってきたぞ。やったー、出口だー。戻ってこれたー。主人公の息がめっちゃ荒いんだけど、頼むからゴール直前で倒れるのだけはやめてくれよ。主人公さん頑張って。無事生還できたか？あ、テープが終わった。グッドエンドになるのかな？電話だ。出てみよう。おお、グッドエンドだ。やりましたね。いやー、短いながらもスリル満点の作品でしたな。刑事フェイス、一体何者なの？この刑事さんがきっと解き明かしてくれることでしょう。刑事さん、テープの撮影者にインタビューをするつもりのようね。はい、ということで今回はこちらの短編ホラーゲーム、刑事フェイスをプレイさせていただきました。ここまでご視聴いただきありがとうございました。当チャンネルでは今後も海外で話題の新作ホラーゲームの実況動画を投稿していく予定ですので、気になった方はぜひチャンネル登録を。それではまた次回の動画でお会いしましょう。アディオス。